毎週木曜日は佐賀リサーチアルファです。今日は大学生が小学校などで教育現場を体験する学校支援活動について。教育実習とは違う活動で、教員不足の問題解決に一役買うのではないかと改めて注目されています。味噌そうそれ、どういう意味なのこれ。小学校で児童と休み時間を過ごす学生、学校支援活動員として受け入れられた佐賀大学に通う2年生です。自分の小学校時代を思い出しながら、なんかどういうふうに教えてもらったらありがたいのかなみたいなことを考えながらやってたんですけど、すごく難しいなっていうのが素直な感想です。県教育委員会と佐賀大学教育学部が2005年度から実施しているこの取り組み、教育ボランティア活動と呼んでいましたが、今年度から学校支援活動という名称に変わりました。もともとは本当にボランティアだったんですけれども、大学の方でですね、授業の一環として取り入れようというふうなことになって、大学にとっては学生に授業の補助などを経験してもらうことで、子どもたちや教育現場をより深く理解した教員を育成する。一方、受け入れる学校は子どもたちへのきめ細やかな指導に加え、学校の活性化を図ることが目的です。これわざとカメラ映らんとこ。お願いします。任せてください。頑張ります。今年度は先月18日から始まった学校支援活動。このうち佐賀市大和町にある小中一貫校松梅校小学部には、地域デザイン学部と農学部の合わせて5人の学生が派遣されました。さ、三角形のさ、輪はさ、ここ今180度出してくれました。だからさ、ここ40度ね。じゃあこことここを足したらさ、残り何人。教員を目指す気持ちももちろん高まりましたし、実際に現場の先生を見て、やっぱりちょっと憧れと言いますか、なんかちょっと自分の教師像っていうのがもっと現実味を帯びたかなと。先生のお家のエプロン。先生料理するんですか。準備の仕方を。一人暮らしだからやるよ。活動内容は学校によって異なっていて、松梅校小学部では学習の補助に加え、給食や掃除の補助、休み時間の遊び相手をします。種を作るときに砂糖と塩を間違えて、マジでやらかした。いつもよりかは楽しかったです。それはどうして。なんか他の先生も増えたし、男の先生でなんか面白かったからです。最初はまあちょっと大丈夫かなと思ったりしてたけど、優しいしちゃんと教えてくれたりしたので、なんかすごいなと思いました。どうしても一人じゃ行き届かないところとか、やっぱり二人だとこう手厚く子どもたちを見ることができますので、とても助かります。またこんなことも。何するんですか。将来体育祭の練習。体育祭の練習だと思います。学生たちは数日後に控えた体育大会の練習の補助や準備、さらには体育大会当日の手伝いもします。今が一番体育大会の前で、授業もあり体育大会の練習もあり準備もありと、非常に多忙な時期でもあります。学生さんが入っていただくということで、一人一人の子どもたちにきめ細かな支援ができる機会だと思って、非常にありがたいと思っています。ここで気になるのが、教育実習と学校支援活動の違いです。教育実習は教職課程の一環、一方で学校支援活動は大学の授業の一環で、対象は大学2年生です。期間
は最大でも5日間で、学生は授業を行わず、あくまで教員の補助という立場です。いずれも教員の道を視野に入れている学生ですが、学校支援活動は早い段階で行うお試しの現場体験という印象です。リアルに現場を感じるというようなこと、子どもたちの活動であったり、先生方のその活動ですね、例えば授業の準備、あ、こんなに大変なんだとかですよ、行事の時でも、あ、こんなところ、こう細かいところまで気を配ってこの行事っていうのは成り立つんだとかです、そういうふうなことをこう感じられるいいチャンスなのかなと思います。県教育委員会によりますと、教育学部は教育実習前に学校現場に行く機会があるといいますが、他の学部は学校支援活動以外にはないといいます。松梅校には過去に同様の活動を経験している教員もいました。やっぱり行くのと行かないのとでは、その小学校ってやっぱ採用されたらいきなり担任を持つので、その辺のなんか、まあ、練習といったらあれですけど、やっぱ自分の意識の違いも生まれたかなとは思います。学校支援活動は今改めて見直されていて、その背景には教員不足の問題もあります。去年の国の調査で、佐賀県内の小中学校では18校で20人の教員が足りないことが分かりました。また教員採用試験を受ける人も減っていて、県内の小学校の採用倍率は 1.4 倍と全国最下位です。迷っている生徒さんたちのこう背中を一つこう押すような取り組みだといいなと。一個手前の段階があることで、やっぱ3、4年次の教育実習もなんか、まあ、望みやすいのかなと思います。県教育委員会は学校支援活動を通して、大学生に教員の仕事や学校現場を身近に感じてもらい、教員の確保につながればと期待しています。